将棋の藤井聡太五冠のファンの方なら誰でも知っている内容の特別編第7弾を作成しました。藤井聡太五冠を応援する瀬戸市に関する話題です。将棋の藤井聡太五冠の地元愛知県瀬戸市に将棋ポストが登場した。さあ見てください。将棋文化の振興をと瀬戸市が瀬戸信用金庫栄町支店前にある郵便ポストをラッピングしました。場所は示してある場所です。8月23日に藤井聡太五冠を応援する瀬戸市が瀬戸信用金庫栄町支店にある郵便ポストにラッピングして赤から青に変更した。示してあるこのポストです。全面青色で将棋の駒や盤が描かれ、側面には詰将棋が出題されている。なおポストの色は特に赤でなくてもいいようです。各地にはいろいろな特殊なポストもあるらしいです。ポストの上面には将棋の駒の初期配置がありますね。将棋に興味を抱かせる楽しいポストですね。ポストの横にある3手詰めの詰将棋です。やってみてください。1分間考えてください。いつか変更することも予定されているようですね。回答します。2、3、桂打ち、同馬、4、2、金までの3手詰めですね。ポストの後ろに正解が書かれているようです。最後にお願いがあります。今後も藤井聡太五冠に関する情報をお伝えするためにもチャンネル登録とグッドボタンをプチッとお願いいたします。次回の動画でお会いしましょう。